今回の問題、今回はイーサーチャネルの最終回なので復習から始めていきます。イーサーチャネルのメリットは、何々の増加、冗長性の確保、もう一つメリットがあって、設定の簡略化です。そしてここからが今回のテーマのロードバランスについてです。ロードバランスの設定を確認するコマンドは、show イーサチャネル何々、ソースマックで設定されている場合は、何々に基づいて振り分けされます。当てはまる言葉を考えてみてください。それでは答えの発表です。イーサーチャネルのメリットは、帯域幅の増加、冗長性の確保、ロードバランス設定の簡略化です。ロードバランスの設定を確認するコマンドは、show イーサーチャネルロードバランスで確認することができます。ソースマックで設定されている場合は、送信元マックアドレスに基づいて振り分けられます。お世話になっております。マサルです。今回はイーサーチャネルのロードバランスをテーマに一緒に勉強していきます。ロードバランスというと少し難しい響きですが、 CCNA の試験ではイーサーチャネルのロードバランスについてそこまで難しい内容は求められていません。ロードバランスとは何なのかというところと、代表的な振り分け方式をしっかり覚えておきましょう。今回の動画でイーサーチャネルは最後になります。動画の最後に少しおまけトークを入れているので、もしよかったら最後までご覧ください。それでは始めていきます。まず今回でイーサーチャネル最後になるので、簡単に振り返りをしておきましょう。イーサーチャネルのメリットは、代表的なものが4つあったのですが、覚えていますか？イーサーチャネルのメリットは、帯域幅の増加、冗長性の確保、ロードバランス設定の簡略化です。帯域幅の増加では、最大8本まで物理リンクを束ねることができると説明しました。さらにスパニングツリーではブロッキングとなってしまい使えなくなるリンクも、イーサーチャネルを使えば利用することができるので、効率的に帯域幅を利用することができます。冗長性の確保では、フェールオーバーを説明しました。障害が発生した時にチャネルグループ内のアクティブなリンクにフレームを振り分けることができるので、冗長性を確保することができます。またイーサーチャネルは、障害発生時に瞬時にリンクを切り替えることができるので、開放性が高まるという特徴もお話ししました。可用性というのは、いつでも使いたい時に使える特性のことです。そして3つ目のメリットがロードバランス。ロードバランスは負荷分散とも言われ、特定のリンクにトラフィックを集中させないための機能です。これは後から詳しく説明します。最後が設定の簡略化。物理ポートを論理ポートに集約することで、設定を簡略化することができます。ポートチャネルに対して設定を行うので、設定を簡略化することが可能です。それではここから今回のテーマ、ロードバランスについてお話ししていきます。ロードバランスは日本語で負荷分散と言われます。言葉の通り、負荷を分散させることで効率の良い通信を実現することが可能です。イーサーチャネルでどのような負荷分散方式が設定されているのかを確認するときには、特権モードで show イーサーチャネルロードバランスと入力します。ソースマックと表示された場合は、送信元マックアドレスを元に負荷分散が行われていることになります。それ以外にも、パケットトレーサーのスイッチでは、これらの振り分け方式を選択することができます。それでは、パケットトレーサーを使って、これらのイーサーチャネルのロードバランスの設定をしてみたいと思います。パケットトレーサーに移動します。それでは、今回は4本のリンクを束ねて、イーサーチャネルを使って、ロードバランスをしてみたいと思います。まずは復習になるのですが、それぞれのスイッチで4本のイーサーチャネルを設定してみたいと思います。今回は静的設定を使って、イーサーチャネルを形成します。もし覚えている方は、ここで動画を止めてご自身の力でやってみてください。一緒にやってみたい方は、これから一緒にやってみましょう。それではやっていきます。スイッチを選択して、束ねたいインターフェースを指定します。インターフェースを指定するときには、レンジコマンドを使うと便利です。インターフェース、レンジ、ファーストイーサネット0すら1から、今回は4本のリンクを束ねます。該当のインターフェースを指定したら、チャネルグループ1モードオンで設定をしてください。今回は静的な設定なので、モードをオンにしています。この設定ができたら、対抗のスイッチでも同じ設定を行いましょう。対抗のスイッチを選択して、イネーブルで特権モードになって、コンフティでグローバルコンフィギュレーションモードになったら、該当のインターフェースをレンジで指定します。インターフェース、レンジ、ファーストイーサネット0すら1から4ですね。レンジで指定したら、先ほどと同じようにチャネルグループで設定します。対抗も同じようにチャネルグループ1モードオンで設定をしてください。
LED が緑色になったら次は IP アドレスの設定を行います。左側のスイッチに IP アドレス 192.168.0.1、 右側のスイッチに 192.168.0.2 を設定してください。インターフェースは VLAN1 を指定して IP アドレスを設定します。左側のスイッチは 192.168.0.1 です。同じように右側のスイッチも設定しましょう。インターフェース VLAN1 IP アドレス 192.168.0.2 を設定します。 IP アドレスを設定したらインターフェース VLAN1 をノーシャットダウンで有効化しておいてください。右側のスイッチも同じようにインターフェース VLAN1 をノーシャットダウンしておきます。ここまでの流れで4本のリンクでイーサーチャンネルを静的に設定をし、 IP アドレスをそれぞれ設定しました。ではここでロードバランスの振り分け方式を確認してみたいと思います。スイッチを選択して特権モードで小イーサーチャンネルロードバランスと入力してください。コマンドを入力するとここにソースマックという表示が出てきています。現在の状態は送信元 MAC アドレスに基づいて振り分けがされている設定になっています。右側のスイッチでも同じように小イーサーチャンネルロードバランスでロードバランスの振り分け方式を確認します。こちらもソースマックになっていますね。送信元 MAC アドレスを見て振り分けを行っています。ではこの状態でピングを使って通信をした時にどのリンクを使うのか確認してみたいと思います。まずシミュレーションモードを起動してフィルターが ICMP だけになっていることを確認してください。それではピングを実行します。左側のスイッチからのピングなので右側のスイッチの IP アドレス 192.168.0.2 を指定します。左側のスイッチから右側のスイッチに送る ICMP のデータを見てみるとレイヤー1に FA0/4 とあります。つまりピングの要求のパケットは FA0/4 を使って通信されていることが分かりました。このままデータを進めます。今度は右側のスイッチから左側のスイッチに応答を返すわけですが、応答の通信はアウトレイヤーズを見て FA0/2 と書いているので FA0/2 から応答の通信を返していることが分かりました。つまり FA0/4 で ICMP の要求のパケットを受け取って FA0/2 を使って応答を返している、このような流れになっています。それではソースマックを使った振り分け方式でどのポートを使っているのかが分かったので、次はロードバランスの方式を変更してみたいと思います。スイッチ1の振り分け方式を宛先 MAC アドレスによる振り分けに変更します。一度リアルタイムモードに戻してください。振り分け方式の設定はグローバルコンフィギュレーションモードでポートチャンネルロードバランスハテナを打つとどのような振り分け方式を使うことができるか表示されます。今回は宛先 IP アドレスによる振り替えに変更したいのでデスト IP を選択しましょう。ポートチャンネルロードバランスデスト IP と入力できたらエンターを押して設定を確定させてください。設定が変更されたかどうか小イーサチャンネルロードバランスで確認してみましょう。出力結果がこちらです。デスト IP に変わっています。では先ほどと同じようにピングを使ってどのリンクを使っているのか確認してみたいと思います。シミュレーションモードを起動してピングを行います。ピング 192.168.0.2 実行します。こちらのデータを選択して中身を見てみると FA0/3 に変更されていることが分かりました。送信元 MAC アドレスと違って宛先 IP アドレスを使って振り分けを行っているので今回は FA0/3 が選出されたようです。このように振り分け方式の設定によって使われるリンクを変えることができます。それでは今回はイーサチャンネルのロードバランスについて一緒に実習を行いました。実習は以上です。お疲れ様でした。それでは最後のまとめをしていきましょう。イーサチャンネルのメリットは待機幅の増加、冗長性の確保、ロードバランス設定の簡略化です。ロードバランスの設定を確認するコマンドは小イーサチャンネルロードバランスです。ソースマックで設定されている場合は送信元 MAC アドレスに基づいて振り分けが行われます。イーサチャンネルについても今回の動画で最後です。もしよくわからないなという方は動画を何度か見直してみてください。動画の最後にはちょっとおまけトークつけておきましたのでもしよかったら最後までご覧になってください。それでは最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。それではおまけトークです。LACP のアクティブや PAGP のディザイアブルは積極的にネゴシエートしてイーサチャンネルを形成していましたね。一方 LACP のパッシブや PAGP のオートは相手に合わせてイーサチャンネルを形成していました。
ちなみにあなたは仕事でイーサチャネルに当てはめるとどのタイプになりそうですか？ LACP で言うとアクティブに自分から動き働きかけるタイプか、パッシブに相手を見て動くタイプか。多くの人がパッシブなのではないでしょうか。そういう私もパッシブ人間でした。上司からの指示を待って動いていました。でも上司からの指示だけで仕事をするとだんだん仕事がつまらなくなるんですよね。新しい指示が来た時も正直めんどくさいなと思ったことがあります。そこで私はアクティブに仕事を提案する方法に変えていきました。好き勝手に仕事をやると統率が乱れるので、やることは提案です。例えばこの仕事こんな風にやってみたいと思うのですがよろしいでしょうか。こんな感じですね。よほど的外れなことでない限り喜んでくれると思います。上司も自発的に動いてくれる人間を求めています。自分から提案した仕事というのは自分の仕事と強く捉えられることができてとても楽しくなりました。人から指示された仕事と自分からやろうと取り組んだ仕事は全然取り組む姿勢が変わります。もしこの動画を見てくださっているあなたが仕事つまらないなと思っているのであれば、何かを提案してみるタイミングなのかもしれません。提案する勇気を持てればプライベートでも素敵な出会いを生むと思います。ぜひ今日は何か提案できる勇気ある一日にしてみてください。それでは最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。